らへん。最悪や。だけど今日が最高なので。なんか今日手でかい。皆さんこんにちは。ちょっと今回は花粉症が辛すぎるので動画を回してます。なんかマジで辛い。ちょっと正直日常を花粉症に支配されすぎなので下せないので、てめえのことは Vlog にでもしてやるよって気持ちで撮ってます。まあその花粉症対策する様子を見せたいわけじゃなくって、なんかこういう時の風邪とか、今は花粉症が死ぬほど辛いねんけど、そういう時に私がマインドセット、マインドを作っているんですけど、風邪とかインフルとかその都度なって短期で戦うものやったら、え、てか私の方が強いけどやれんのって感じのテンションで直しているんですよ。そういうことで、今みたいな花粉症とか今後ともお付き合いがあるだろうなみたいなアレルギーの症状であったら、え、ごめんけどちょっと楽しませていただきますみたいなテンションで戦っているんですね。まあ何も正直楽しくはないんですけど、あのどちらかというと可愛いテンションで戦っています。この使い分けをしているんですけど、まあ、皆さんもよければこの活用してみてください。なんかそれでめちゃくちゃ症状が軽くなるとかはもちろんないんですけど、けどなんかそういうしんどい時に、なんかしんどいな、お家でゆっくりする、あ、お家でゆっくりするはいいんやけどみたいな、バッドだな、だるいなっていう気持ちまで下げになってしまったら、なんか元も子もないっていうかって思ってるので、全然鼻は辛いんですけど、あー、普通に考えて花粉症は辛すぎる。はい、かわいい。はい、ここからは海に花粉を避けるためにドライブに行ってみようっていう動画なんですけれども、まず花粉よりも何よりも風が強すぎて、ほんまにこの人何言ってるかマジでわからんかったのでアフレコさせていただきました。ちなみにお気づきの方いるかもしれないんですけど、喉も完全にやられてますし、この人ずっとあの下の歯になんか挟まってます。ヒザルにかけてた。ワンピースのツッコミ何もわからんかったから、ブライアンのおかげでちょっと嬉しい気持ち。ただいま。え、すごい、やばい。120%違うわ。今日の OOTD はこんな感じです。最近は髪の毛の長さが左右違くて、わかるかな、左右違うんですけど、なのでツインテールに。未来は明るい。でかい看板。でかいよな。マジ綺麗。マジ綺麗。止まらへん。最悪や。だけど今日が最高なので。いいよ。それはもう分かる。なんか私は昨日とかはすごい風の前兆みたいな。これ明日には風邪ひくやつやみたいな。あれがずっと続くみたいな感じやった。だからさ、ワンチャン風邪かもって思ってんけど。先に花粉症の薬を飲んでね。花粉症の薬と風邪薬は併用したらあかんらしい、ね、絶対に。キンキンみたいな感じだから。あ、花粉症の薬あげるわ。
ほんまに喉がまだ痛いという、あの今引き続き花粉と戦っているわけなんですけれども、喉がやばい、なんやかんやで喉が一番結構今回ダメージきてるかなって感じなので、そういう時の対処法が私は一個持ち合わせているんですね。私が大学の時のサークルの先輩に、私は大学の時ラーメンサークルに入っていたんですけど、その時の一つ上の先輩に教えていただいたテクニックというか、まあ技術、代物があるんですけど、まあ、それを今日は作っていきます。大学の時にその教えてもらったその瞬間はほんまこんなん聞くかと思ってたんですけど、まんまと聞いちゃって、それからはめっちゃ信じているんですけれども、大根をね角切りにして、でタッパーに入れて、蜂蜜をそのタッパーにぶち込んで一晩ぐらい寝かせて完成なんですね。でその完成したその汁を飲むというものとなっております。こんな感じですね。見える？いやー傾けすぎた。ちょっとワンチャン蜂蜜入れすぎっていう説も出てきてはいるんですけれども、まあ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 大いに越したことはないでしょうということで、大は小を兼ねるということでもありますね。そんな感じです。でこれを一晩ラップをしたので冷蔵庫で寝かせます。まあ、よければ試してみてください。まあ、そんなこんなでいろいろあると思うんですけど、戦っていきましょうという Vlog でした。お付き合いいただきありがとうございます。ほんまにこんなん見てくれてありがとうございましたって感じなんですけど、また次回の動画でもお会いしましょう。バイバーイ。これできたやつです。うまっ。ちなみにちょっとネタバレなんですけど、今ブックブック撮ってました。また見てね。バイバイ。